はい、こんにちは。トップガントイックです。明日4月23日、いよいよね、トイック公開テストありますけども、今回はちょうど統一地方選挙とね、重なっているので、かなり今週とか演説をね、いろいろ聞いてた人もいるかと思うんですけど、なんとなくね、選挙とトイックがなんかかぶって感じるなと思ったんですけど、ちょっとそういう話をちょっとしようかと思うんですけど、やっぱりすごい何て言うんですかね、昼間演説してた人を、同じ人を夜見かけたことがありまして、思わず聞いちゃったんですね。ずっとそこに立ってたのっつって。実際はね、ちょっと違う場所で、歩いたりしたらしいんですけど、ちょっとね、正直、街頭演説ってうざいと思ったんですけど、すごい心打たれましたね、なんかね。ずーっと同じ場所に立ってるんだとかね。なんていうのかな、そういう立ち続けるってことが人の心を動かすんだなって初めてね、思いました。だからすごい勝負してるなって思いましたね。TOEIC もね、もう勝負なので、ぜひこの、なんていうのかな、皆さんがその演説してる姿を見て、それを自分のパワーにね、ぜひ変えていただけるといいかなと思います。当日の試験中勝負するのはもちろんなんですけど、まだ前日なのでやれることはありますから、今から本番まで勝負するっていうのもぜひやっていただきたいと思います。やれることはいろいろあります。一番やっていただきたいのは、何回も言ってますけど、パート3、4ですね。これを連続で9問ぐらい解くと、マークシートで解くっていう練習をやっていただきたいと思います。それが一番ね、得点に結びつきやすいかな。先読みのね、リズムをつかむ練習っていうのは直前でも役に立つのでいいと思います。あとはパート5ですね。パート5。間違えた問題の解き直しですね。それを20秒以内で解くという練習ですね。リーディングはね、5、6、7と、時間配分の練習をするといいと思います。パート7だとね、目安として1問、設問1問につき1分で解けるかどうかっていう練習ですね。それをね、やるといいと思います。パート5に時間をかけすぎたっていうのがね、すごく多いリーディングの失敗例なので、パート5は10分で終われるように練習していただければと思います。はい、それではですね、明日試験の方はぜひ頑張っていただければと思います。私もね、受けますんで、1点でも多く取れるように頑張りたいと思います。はい、それでは。